落ち込んで帰ってくるな。
何で勉強できんじゃない。でも終わった。そうだろ、前なんだろ。いや、間違えて困るの？教科書ないんだろ、ノートと。使わね？ノートを使わんだよ。ノートを使わない。本当に困るの？なんか偉そうだろ。あ、ファイルないんだ。カタカナでお前のせいだろ、となる。何がね、ふざけるんだ。やる気ないなら帰れ。え、帰ったなんで帰るんでしょう。実際に帰ったっていう人いるやつね。なんで帰るとしてんだってでしょ。お前帰れって言うか。本当に帰ったの。それはそれ問題だけど。
らえないから、多分もらえない。今年寄りがもうあれだから、今の年寄りでも年金終わりじゃねえの。将来もらえない年金払わなきゃいけないと思うやん。例えば例えばそんな順番もはや選択の意味がねえだろ。美味しいんじゃない？分かるだろ。え、逆にまずい卵食う？何これ、ちゃん、面白い。自分で変えられんの？だけど、あれだよ、ほら、冬場って食べ物取れないから、そのためでしょ。いや、白クマまた違うから。北クマ違うから。プーさん、蜂蜜あればいけるから。プーさんなんか、なんかあれじゃん、部下がなんか蜂蜜提供してくれるじゃん。蜂蜜作るのはヒットじゃん。実力主義社会だから。プーさん。そのうちやっけんな。たまに準備体操なんかしてるなんか忘れてるから。でもあれがな、莫大な資金を、ね。パンピチピチの服着ればうまくいくんじゃない？着る分って。なんかコントでありそうだよね。TK バトルやってそうなんだ。
なんかおかしいな。ボカブラリーが国語力がない、なんかおかしい。地球、何、地上で生活するのほら、乾燥強いため、乾燥を防ぐためっておかしいよね、理由になっちゃってるんだよ。どのような利点がありますか。そういう利点って書かなきゃいけない。そういう利点って、もう損じゃないかな。国語力じゃないんだろうね、これはね。知ってびっくり、海の生き物答えられればいいんだよ。つけたら終わっちゃったよ、海の中でて。えっと、えっ、なんか急に海の中出て、えっ、えっ、セクダオスの仲間、なんかグリだ違う、セクダオス、リジンコってセクダオスなの、初めて知ったんだよね。意識したな、初めて知った、面白いなって思った。リジンコだよって。あ、そうだ、メスだよね。おっさん浜上がったかな。ちょっとあれか、男尊女卑だな。あれ、女の人の背中乗って海に潜ったんだ。息継ぎもせずに。うらしゃまだ息継ぎもしてねえじゃん。彼氏がボーン。ダンコムシってさ、頭と胸と腹に分かれてる。あるんでしょ。でもバッタン分かれてる。だってダンコムシってあれじゃん、あれエラ呼吸するからな。でもエビ、エビはさ、腹とか分かれてないんだ。そうか、ダンゴムシと一緒か。うん、ほんとあいつもあれじゃんな。ダクトゥースクール。え、無理じゃん。あー、かわいい、ちっちゃい。身がかわいい、ちっちゃい。どうしたの？え？いけんのやん、これ。いけるだろ。ゴリラ。じゃん。これ水かと思った、あいつ。あ、あいつだ、水分。意外と思ってない。大手膜があるんじゃないの？誰が許可したの？アサリとタコは。そうだけどね、アサリとタコ。うん。あ、ついてないかどうか。アサリはね、殻があるから、全部硬いもあるけどね。ハンマーです。事故ったもダメ、終わった。あー、もう終わった。あ、なんだっけ、歌うやつなんだっけ。俺真似だよ。俺言ったんだよな、カモワシは。
真似た俺もやってみたい。せっかく目の前見たよな。じゃあ、西洋人あの、イルカあのイルカさ電流の流れじゃ見れないから。あ、もういいよ。じゃあ、完コピしちゃえばもうさ、間違いない。じゃあ、完コピすれば、いいじゃん。無理な、無理だったら、じゃあ勉強しろよ。わかんないですわかんないですわかんないですはい、いや、水族館に来て。みたいな。どこにあるの？ここにある。魚ちゃんじゃいけねえな。今日はめちゃない。牛肉だ。牛肉はここに。牛肉焼いただけ。
系と電話かける。でも今もバッグ使わないんだよ、電球でね。電球ってなんかその電球に乗るかというか、どんどん電球使わないんだよ。LED。あ、6位じゃないですか。ちょっと事故体が。専門でやってるから難しいところがない。解体ショー、解体ショー、解体ショー。先生はね、神だから。だから神だから神級の問題でもんじゃん。プリンターの方、そういうのがさ、プリンターのインクをなくしちゃう原因になっちゃう。グラフがね、あるから、グラフ書くの今から。これ学校の振りたくないから、グラフで出てこないんだけど、グラフの線だけないんだけど。抵抗が小さいと流れやすいよ。で、抵抗が低いと電圧がかかりにくい。あ、うまそう。いいな、あの豪快鉄火丼めっちゃうまそうね。あ、いいな、マグロ人気。わ、めっちゃうまそうやん、あれいいな。お、切れるかな。でもまた変わったものの店ができた。
でもあそこでもマグロのぶつ丼、ぶつ切りかカレーしか食わねえんだよ。下手の視力めっちゃ悪いやん。あれじゃ 俺と同じぐらいじゃない、あのホタテの視力。下だ。俺の右目と同じぐらいやん。下のぐらい。どうだ、俺もホタテなんじゃん。生まれ変えたよ。肝臓。あんな目68。ない。あんな目68。これか。出てなかったの、見返したわ。人で目68くらいってさ、全部視力悪いからいいじゃん。どんだけ長い目やるか。コンタクトレンズしたらすげえ大変だよ。コンタクトレンズだけはいかにセットができるんだ。
まだお父さんからもう2000匹の中に出るんだ。めっちゃ出てくる。確定申告。犯罪確定申告。マックに売ってんの？噛みついて吸収されるでしょ、なんか。ね、吸収されちゃうんだよ。おい、この人生やだな。もうあれじゃん、紐じゃん。紐やん。よく言ってきて、悪く言って。アレクサンダーじゃん。もしかしたらもうすげえ美人なんだろうね。道端アンティーカぐらいなんだよ。道端アンティーカこんな美人かもしれない。郵便泥棒
くるなあ。ギョエただあかんじゃない。紙幣の生存月日が変わるだけだよ。生存月日変わるだけだよ。